じゃあ尻痛くない子？赤いがそんなのどうでもいいんだよ。花火ね。なんか途中から焼きそいなんか持ってる。とりあえず2万発あげんなんだからもう頑張ったら6万。漫才会でこういう漫才会で大好きな一発いっぱいで貴重なんですけど。始まる頃に疲れたりお父さんなんかどうなってきて帰ろうって言って今から行って何時間も待ったげて少しみんなで食べる。失礼しました。ああ、そうね。まあ来週末の最後の話で公共交通機関前にそういえばあれって金沢駅まで行ったね。若さんの生まれてからはちょうど着いた頃に終わった。ああちょうど終わった。帰りのバスに帰りはバス。まいちゃん見える？花火綺麗だね。
こ半分違う。キラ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 って金色の人にあんな低いところで回して大丈夫かな。余計な心配か。あ、ハートだ。聞いた。あ、またハートや。
Pag ako